はい、次はですね、これはもう大好きな大好きなあの方へ送るときに折ってみてください。ん何っていう感じなんですが、出来上がってからのお楽しみでございます。はい、この赤です。赤い折り紙を使います。ピンクでもいいと思います。で、これをですね、まず裏返しまして半分に折ります。半分に折りますよ。ここずれてますね。よいしょよいしょ、半分に折って、こっちも開いて、また半分に折ります。とっても簡単ですよ。ちっちゃい子でもできちゃいます。はい、半分に半分に折りましたね。そうしたらここですね、この線の半分のとこですね、この頂点のところを真ん中に合わせます。そして折りますよ。じゃん、折れました。今度こっち側もここに向かって折ります。よいしょ、はい、折れましたね。こんな感じになりましたよ。カニさんみたいですね。はい、このようにカニさんみたいになりましたら、ここを真ん中に向けて折っていきます。こうです。今度反対も、だんだんできてきましたよ。ほら、こういう感じになりましたね。そしたらここを全部後ろに折ります。ちょこっとね、ちょこっと、あれ、折ります。こっちも、よいしょ、あれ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 、こっちも折りますね。そしてこっちも折って、こっちも折って、あれ、なんか感じかな。いきますよ、3、2、1、じゃん、ハートできました。どうですか、可愛くないですか。もうバレンタイン終わっちゃったんですけどね、ホワイトデーでね、お返しにあの子からチョコもらったから、まあちょっと一言書いてこれでみたいな男の子もいてもいいのかなと思います。可愛い友達にあげてもいいし、好きな子にあげてもいいし、どうでしょうか。とっても簡単なハートさんの完成です。はい、ということでなんとか3つ折ってみました。まず小鳥さん、くちばしがちょっとおかしい小鳥さん、ピオちゃん、そしてこのみかんを入れたらとってもいい、これ広告で折ったらほんと大きいので、みかん入れるのにとってもいいんですよ。箱さんね、箱できました。そしてハートでーす。この3つを作ってみました。皆さんももしよかったら作ってみてくださいね。これでいろいろ折ってもね、楽しいですしね。ちょっと私みたいに不器用だとね、こういうズレが生じるんですけども、とても楽しく折りました。折り紙でね、よく子供たちに、まあ特に真央ちゃんに、妖怪ウォッチの妖怪作ってって言われることがよくあるので、今度は折るって感じじゃないんですけど、折り紙で妖怪をちょっと作ってみようと思います。
最後までご視聴いただきありがとうございました。また見てね。バイバーイ。まあ。バイバイ。見てくれてありがとうございます。チャンネル登録お願いします。